でピッキングが上手になってくると、その人差し指だけでバランスが取れるようになってくるんですね。振ってもこう落ちないように。でこれが弦の抵抗がこう、ね、薄いところ線からミディアムあたりをおすすめしてます。で理由はもう弾きやすいってことですね。薄い方がそので中級者の方におすすめしてるのは逆に硬いピックですね。ハードできればハードで、ある程度ピッキングができるようになってくると、今度ピッキングの力を抜いてくるってことがしてるわけじゃないんですけど、どうしてこういうところに行き着いたかっていうと、レッスンをしていてどうしても上手くならない人がいるんですよね。でマンツーマンレッスンですから、その人に合った練習方法だったりその人に合った伝え方で教えてるんですけど、それでも上手くなる人とならない人がいるんですよね。で上達する人っていうのは本当に10回100回見てます。でこれって練習してる人って自然とこうなんですよね。いうのがそのドアノブを回す動作って言われるんですけど、本当にこれできるようになるとその感覚が分かってくると思うんですけど、これドアノブですね。ドアノブをこう、音の安定しないビブラート、こういう感じの音がぐちゃぐちゃ揺れた感じになってしまいがちなんで、練習するときにはですね、まずその前回話したチョーキングの繰り返し、これで練習してほしいんですね。で今日はリズムきれいに保つためにメトロノーム使いますけど、全然セッションとかでアドリブとかでもやったりしますけど、割と短い流れでやっていくんで、今日はまあ例えばこのギターソロ、ここだけで起承転結を作るっていうのをイメージして教えていきたいと思います。はい、では先ほどのを踏まえてですね、早速ソロ弾いていきたいと思うんですけど、まずですね、そのアドリブを弾き始めたばっかりの人とかが弾くとしたら、こんなソロ弾くんじゃないかなっていうのを弾いてみます。この楽譜の通りです。弾きますね。